はい、うるさい。栗姫が始まるよ。最後まで見てね。みなさん、ごきげんよう。プレゼント。今日は？はい、今日はパパから特に姫ちゃんに、いや姫ちゃんへプレゼントです。ありがとう。はい。俺も？多くもだけど、ちょっと多くも入ってますけど、メイン姫ちゃんです。はい。なぜかというと、こちら目覚ましね、置いてますが、姫ちゃんの目覚まし、壊れました、はい。はい。どういう風に壊れているかというと、今、ね、時間あるじゃん。7時55分、いや、6時55分でしょ。目覚ましをオンにして、セットするじゃん。ね。なるんだけどね。なります。ね。一回止めるでしょ。で、この後、6時55分なんだけど、姫ちゃんね、二度寝しちゃうときあるからさ、二度寝、三度寝。よくある。いや、ありすぎだから。それで、そうなのよ。私は壊したんじゃないからね。そう。あの、叩いたりするんじゃない。それはない。確かに、もう寿命が来ました、この子たち。あの、6時55分で、自分であと5分後でいいやと思って、ちょっとピッてやるじゃん。うん、そして、オンにしたら、なります。6時55分にセットしてたら6時55分になるんだけど、実質なるのが、6時40分ぐらいになっちゃうの、うん、見てたらパッパ、うん、そして1回止めて、うん、6時55分か、7時にセットしたらすぐなっちゃうの、うん、でそれをその幅が、7時20分ぐらいまであるの、わかる？5分後に起きたいのに7時20分以降じゃないとならないとセットになっちゃうから、うん、二度寝できません。確かにね、二度寝ね、まあ仕方ない、二度寝は。そして、もう一個、こちら。姫ちゃん用に2個買って。大丈夫か？びっくりした。大丈夫？うん、大丈夫。あの、2個ね、姫ちゃんに買っているんですが、こちらも同じ現象が起きております。はい。はい、そしてね、先ほど、オー君が見て、あ、これ壊れてるって言ったように、こちら。もう時間も止まってるしね。クラッパクラッパアッパ。11時50分。なんでこれ合わせると、いくよ、オンにするじゃん、うん、聞こえるかな、いくよ、カチッって言ったのに言うだけ。今はいきますよ、いきます、もういきますよ、動かない、おじいさんのトレイインザスカイインザスカイないからチッて言うだけ。今はそんなに言えるわけない、動かない、あの、おじいちゃんの、ね、トゲイエンジャスカイ、いくよ、ひめちゃんのこの目覚ましの音、時間いくよ、聞いててね、いきます、これ、今はコツもう動かない、おじいさんの時計インザスカイ、普通の時計にもなりません。あと、ちなみに、あの、なんだこれ、大音量系の、目覚まし時計を買ってあげましたが、ダメでした。ひめちゃん、今までさ、パパ目覚まし何個買ったと思う、ひめちゃんに。10個。そうだよね、あの、学校にね、起きられないとさ、ダメだから、遅刻しちゃう、絶対2個はセット、あの、ひめちゃんしてって言ってるもんね、いつも。なので、今回ね、はい、こちら、はい、買いました。はい、何個ある？何個ある？1、2、3、4、5。はい。そのうち4個は姫ちゃんのです。え？俺も？オーク1個。え？壊れてないじゃん。え、パパオークが使ってるものを使うの。オークは1個。よく使うの私。姫ちゃん4個よ。だから言ったでしょ。ビービービープープー。同時に。今回メインは姫ちゃんへのプレゼントなんですって。8割姫ちゃんのものだから。これ。なったら1個ずつ食べていくしか、ひめちゃんいつまで何時起きてる？6時か、6時起きだけどね、二度寝していいよ、開けて6時15分ぐらいに起きちゃうんだよね、20分とか、うん、だから6時、6時5分、6時10分、6時15分にセットしてください、うん、なんかね、私二度寝しないとちゃんとシャキッて起きれないんだけど、わかる、すごい気持ちわかる、うん、これもたださ、次の日がさ、学校ないとさ、うん、目覚めるんだよね、うん、5時半とかに、なんでだろう、寝ないと、寝ないと、寝れないみたいな、うん、でも全部開けちゃってください、オー君1個で、オー君ね、パッと起きるの、チリチリチリ、
パッて止めてね、すぐ歯磨きしてる。あ、もううるさいなって思って。オークンすごいよ、パッと。オークン、あ、オークン、これ親切、親切、めっちゃ親切、ほら、親切、親切、親切、優しい、うん、優しい、親切。オークン力がマジ強くなってるね。どすこい。あの、ボクシングもやってるしね。あ、これ親切だ。あ、切れる。あ、すごい、4個ある。親切中、電池、オークン、2個じゃない、4個入ってる。親切中。めっちゃ親切中ね。あ、分かるよ。あ、デジタル時計。うわ、すっげえ、これ何、鏡みたいになってるじゃん、うん、冷たいね。デジタル、うん、すっげえ。スピア、ミド、え、じゃあこれさ、ケニーってさ、もうセットしようよ。うん、じゃあベッドで寝ているような感じで、うん、実際使ってみよう。そうだね、そうだね。いいね。ね、そうしようか。どれだけうるさいか。乾電池入れよ。うん、親切だからよ。だからさ、親切。怒るよ。もう怒って。乾電池ね、あの、用意してました。4個も使うんだ。2個あれば十分かなと思ってたの、合計10個。母と姫ちゃんは、あの、動くのがめんどくさいのでちょっと開けておりますが、オークンはさっとハサミを取りに行ってくれました。はい、ね、ありがとうね。あ、じゃあ姫ちゃん、オークン入れていってくれる？危ない、パパやるわ。じゃあ、はい、2個、はい、どうぞ。あの、プラスとマイナス間違いね、ないでね。うん、裏が平らな方が、そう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 、マイナスがなんかバレ見える。そうそうそう、バレな方ね。よし、自分のは入れた。ああ、でも入れてあげるから。はい、ありがとう。いや、パワーの分じゃないよ。動いた。1月1日に設定されてる。あ、そっか、初期設定だから。あれ、今日って何日？6月。6月、あと設定しよう。うん、じゃあこれさ、うん、地下へ行ってどれだけうるさいか試してみよう。ね、寝てるふりして、どれだけうるさいかやってみましょう。楽しみ。それじゃあ、今から地下行って、この目覚まし時計を試してみましょう。試してみましょう。来ました、来ました、来ました、来ました。じゃあさ、目覚ましさ、なんか電池入れたらそれ9時とかになってんじゃん。うん、うん、ね、あと12時とかいろいろあるからさ。しかもこれなんか何月だ、全然日付も違うでしょ。日付も日時が全然違うんですが、とりあえず、各目覚まし時計アラームをセットしていきましょう。はい、じゃあまず姫ちゃん、じゃあ寝てみる。うん、どうしよう。私がよく使うことになってるみたいだから、そう、私がまず試してみます。ね、本当によく使うの嬉しい。うん、うん。めっちゃうるさいじゃん。え、けど起きれないでしょ。え、だけどパパとオークンのことも起こしちゃうことになるじゃん。頼むよ、コツとかも。すぐ起きてよ。すぐ起きてよ。しかもこれね、結構ね、音量でかいやつなんだって。3段階ある。今この時計は9時13分になってるからさ、ちょっと時間、9時20分ぐらいにしようか。しかも午後じゃん、午前じゃなかった。私午前になってるでしょ。ちょっと、あの、すぐ鳴るようにセットします。はい、姉ちゃん、起きることができるでしょうか。かか、10分後にしよう。今14分だ、24分、31分だ。うん、姫ちゃん、寝ております。周りに4個目覚まし置いてるじゃん。どれから先になるか分かんないよ。うわ、私は違う、なんかあと何分後とか、だいたい何分後になってるよ。姫ちゃん見て、7分。オッケーオッケー、7分後になります。だいたいね、7、8分後に、ね、なると思いますが、姫ちゃん、これで起きれるか。か、これが起きれなかったらやばいよね。ね、けどさ、起きれるって絶対。うん、しかも音量は今マックスです。いや、もう、じゃあちょっとね、鳴るまで待ちますよ。はい、じゃあみんな、みんな寝よっか。 ね、よしよしよし、あと4分ぐらいあるでしょ。うん、オークン、そんな寝方しないでしょ。もっと激しいよ。いや、オークン痛いんだって、もうでかいから。あの、パパのさ、体の上にもう、あの、足が乗ってんだって。
パパとオウくんね、あの同じベッドじゃないけど別々ベッドでくっついて寝てんだけど、そうパパ寝てるじゃん、オウくん寝てるじゃん、こうとかじゃないからね、こんな感じ、オウくんじゃないから、オウくんこうだからね、こうクロスかって、マジで寝相悪いんだって。まあね、そのうち治ってくるとは思うけど、あとね、オウくん180度回転とかもよくあるよ。だからパパの顔の上に足乗ってんだって足の裏とか普通に苦しいなと思ったらオウくんなの。おやすみ、急に寝るぞ。なんか静かなのが面白い。じゃあ誰よさ早く起きるか対決しよう。でも起きてるからさ対決に長くない。さっきね、あのちょっと鳴らしてみたんだけど結構うるさかったよね。うん、光ってた。あの腕時計じゃん、珍しい時計よりもうるさい。ほんと？うん、これ音量調整できるかな。うん、なんかマジで寝そう。おまくらあった方がいい。さっきね、あの晩ご飯食べたしね、うん、もう眠い。ご飯食べると眠たくなってくる。これで姫ちゃん絶対起きることができるね。やったー、ありがとう。いいんだよ、これで毎日遅刻せずに。いつも遅刻してないじゃん。ちゃんとね、6時に起きて、うん、学校行ける。けど結局起きるのは6時15分でしょ。ね、ちゃんと6時に起きてないよ、いつも。ね、夜中の3時に行ったらいいじゃん。けどこれ姫ちゃんさ、あの嬉しい、ちゃんと目覚まししっかりがあって、なんかさ、今までの目覚ましだったら、ね、鳴らなかったりしたり、変な鳴り方したり、変な時間になったりするじゃん。うん、だからさ、これできっちり起きれると思いますが。うん、しかもなんかデジタル時計の方が、うん、ちゃんとした時間、うん、きっちりした時間、秒数とかもある、ね。ああ、受信するもんね。そう。うん。
あ、ほんとだ。あの悪い方の時計だったら手動だもんね。そう、大体何分、うん、出しか分かんない。そうだよね。下手するとね、1時間間違いとかね、パッと見てすぐ分かるからいい。いい、うん、OK。 じゃあ、くめちゃんこれでしっかりと起きてください。はい、頑張ります。そば、頑張ります。え？なんて言った？危なかったけど。虫みたい。虫みたい、なんかカタツムリ。ホトくん大きくなったね。うん、足長くない？僕なんか足長いしね。スタイルいいね。ね。プリプリじゃん。え、何今の青技？え？足。虫？うん。なんだそれ？ブーメランみたいになって。何？ナイキのマークじゃん。多分ナイキのせいか。奥の靴ナイキだっけ？ぶつけたのか。奥の靴ナイキだったらナイキの形ついてる。そっちか、そっちはぶつけた、うん、あれ側だから。これなんか遊んでたりしてぶつけた。なによくさ、テーブルの角が当たらなくて教室の机。そう、え、立ってみて、高さ合うか。いや、これちっちゃいじゃん。うん、あ、これはちっちゃい。あ、ほんとだわ、大体合うわ。その机の最初合ってるとした。あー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 。なのに、うん、これ46。あ、ということは止めて5分後になるんだ。またやばい。だからゆめちゃん、きっちりしないとダメ。きっちり止めないと、なったものをきっちり止めないとダメになっちゃうんじゃない。止めるだけだったら手で、はいはい、押すだけだとオフにしたらやめてくれ。うん、4個あるから、だから15分までに4、4、16回になるってことか、うん、え、違うか、30回13回。うん、ね、え、違うわ。うん、違う、12回。え、違う、11。え、ね、やだな、あまり。4、3、2、1じゃん。4、3、2、10回。うん、よくとにかくね、いっぱいなるからね。はい、あの、後ろのなんかオンオフ、しっかりやってください。はい、おはよう、おすみ。じゃあね、パパに目覚まし時計を買ってもらったので、はい、声にしっかり起きます。はい、起きてください。はい、またね。バイバイ。おくん寝ちゃった。おくん目覚ましになったらビクってなるんじゃない。ほれほれ、おんぎゃー。あれ、めっちゃ切れたの。おくんが、あ、寝た寝た。目覚まし、目覚ましやって。ああ、全然違うのがなった。うるっ、今だったか今。3個なってた。にっこり姫ちゃん。同じ顔の姫ちゃんが2人ずついるよ。1人しかいない姫ちゃんを当ててね。いくよ、わかった。